理由は結構様々あって、最初は就職活動に有利になるっていう情報を得て、こうプログラミングが気になり始めました。でニュースとかにも今後プログラミングが必修化されていくっていう話を聞いて、自分が社会に出ていった時に、まあ、後から入ってくる世代はプログラミングができて当たり前の時代が来るのに、こう自分にあって当たり前のスキルがない状態っていうのが怖いなと思い、始めることを決めました。で、まあ、一番の決め手となったのが、スクール生徒さんの中でプログラミングを始めて1ヶ月で人生がこう変わったっていう話を聞いたことです。その方は話を聞いた時の姿からもっと想像もできないようなすごい壮絶な人生を歩まれていて、でそのどん底にあった時にプログラミングに出会って1ヶ月でその魅力と、まあ、この今後の重要性に気づいてプログラミングを始めたことが、こう人生が180度変わったっていうのを知っちゃって、そのお話もすごい今ではもう生き生きとした表情でこう話されていたので、本当にこんなに大きく変えることができるんだ、プログラミングにはこう人生を変化させる力があるっていう風に感じて、そこにすごい衝撃を受けたので、私もこのままの人生は嫌だなと思って、自分を変えたいと思ったのでプログラミングを始めました。最大の分割数にした時に、冷静に考えて払えない額ではないなと思いました。っていうのが、自分の普段の娯楽費、飲み会代とか会食代っていうものを少し削るだけで、払うことができると思い、今の楽しみに時間やお金を費やすよりも、将来の自分の生活を充実させるために時間やお金を使い、いわば未来の自分への投資だと思ったので、入校を決意しました。プログラミングは、学びながら稼ぎながらっていうのが同時進行でできるので、デッカーエースはさらに自分でスキルを磨いて、稼ぐっていうことを実感させるっていうことにも注力をしているので、入校を決意しました。これまではワードでレポートを書いたり、ここでスライドを作ったりする程度でしかパソコンを使っていなかったので、プログラミングと聞いてアルファベットとか数字がいっぱいこう乱立しているようなイメージだったので、自分に正直できるのかなっていう不安は大きかったです。基礎編から応用編までかなりカリキュラムがしっかり構成されているので、自分のペースでゆっくり進めながら勉強をすることができました。その勉強の中でつまずいた時でも、質問対応が5分以内に返ってくるようなすごい迅速な対応をしていただけるので、もう分からなくて勉強を進められないということはありませんでした。で、週に1回面談が行われているので、プログラミングの勉強に対するモチベーションを保つこともできたので、すごく良かったです。これからの就職活動にプログラミングを活かしていきたいと思っています。プログラミングは IT の基礎スキルであるので、これから農業かける IT であったり、 IT っていうのがいろんな分野で進出してくると思うんですけど、まあ、その基礎スキルを学んでいることで、こう様々な分野で活躍することができると思うので、自分の将来の選択肢を増やしていきたいなと思っています。テッカエースには絶対こう自分を変えれる環境っていうのがあると思ってます。私もこれまでは本当にもう惰性っていう言葉が似合うようなすごい
般的なもう怠け者の大学生だったんですけど、この結果エースに入ることで周りも頑張ってるから自分も頑張ろうっていう気になれるし、本当に自分を変えたいって思ったらまずは行動することが大事だと思うので、ぜひ結果エースに入って一緒に切磋琢磨しながら頑張っていきましょう。